ございます。準備をして朝ごはんを作りたいと思います。
をゲットしました。草餅を食べに小岩緑地へ行きました。ここは小岩緑地じゃないのかな、田村辻町公園っていうところに来ました。めっちゃ綺麗で、琵琶湖が目の前に。ここで草餅を食べたいと思います。ほうじ茶。ここでちょこっとお昼寝をして戻りたいと思います。ではまた。